黒豚あるって聞かれた。この前握手会に借り出してどこ行ったかな。あ、ベッドに落下してる今。黒豚くん。やっほー、こんにちは。黒豚でーす。パンダもいるよ。久しぶり。頭に乗せたままさ、ピアノ弾けるかプロジェクトやってみない？ちょっといいと思わない？ちょっとたまには。365日の方はあんまり動かなくても弾ける予感がするんだけどな。待って、まず乗せるまでにすごい大変なんだけど大丈夫かな。めっちゃ不安定じゃない？でもダメだダメだこれ。ちっちゃい方の黒豚ならいけるかも。これでかい方なんだよね。古文はどっちも私の古文なんだけど、ちょっとちっちゃい方ならいけるかもしれない。ちっちゃい方にしてみる？ちっちゃい方いける。やばい、頭フルタイプの人間だからさ。朝の空を見上げて、今日という一日が笑顔でいられるように、そっとお願いした。
つもよりはやっぱ見なくても弾けると思ってたんですけど、意外と失敗するもんですね。次パンダ、いやでっかい方は多分相当難しい。お腹がこう足よりもお腹がついちゃうんですよ、顔の方に。だから超不安定。ダメだ、まず飛ばせることがね難しいんだよ。うわ50分。あ、いけるかも。でも意外とやばい、もうやばいやばい。イントロぐらいならいける。ウケるー。めっちゃ揺れる。安定した。いいですね。いつもより楽しく弾けました。いつもよりどっちとも下手くそではあったんですけど、やっぱりこう変わったことをすると楽しいですね。